これより第2クォーターに入ります。慶明学院自陣21ヤードからセカンドダウンナイン。パス成功。クォーターバック3番ワイドレシーバー18番にパスを通し約8ヤードのゲイン。慶明学院自陣28ヤードからサードダウン2。慶明オプションプレーで左オープン展開。しかしこれは関西学院70番がアジャストし原因はなくフォースダウンと変わります。キャリアは15番。慶明自陣24ヤードからフォースダウン6。パントフォーメーションを選択します。パンター6番。ここでボールをファーブル。自ら抑えましたが応急交代し攻守交代です。関西学院相手陣9ヤードからファーストダウン2ゴール。タッチダウンまで残り9ヤードです。何が苦情は5番オプションプレーを投じ合いましたのピッチを投じ合いましたがこれでボールをファンブル。約5ヤード交代です。関西学院相手陣14ヤードからセカンドダウン2ゴール。タッチダウンには至っておりません。しかしファーストダウンです。失礼しました。約10ヤード地点でタッチされました。サードダウンと変わります。関西学院サードダウン2ゴール残り10ヤード。中央へのプレー。キャリアは10番。ゲインはしておりますがフォースダウンと変わります。
ここでウォーターブレイクです。関西学院相手陣2ヤードからフォースダウン2ゴール、プレーを選択します。ギャンブル2ヤード前進できないと攻守交代です。タッチャー、42番、プレーアクションからタイトエンド42番にパスを通し、42番これをエンドゾーンでキャッチし、タッチだ。関西学院6点獲得です。関西学院トライ4ポイント、キッカーは17番。キックブロック、キック失敗、6点止まり。関西学院中等部12点、慶明学院中学校0点です。関西学院キックオフ、キッカーは17番、慶明学院リターナーは2枚、10番と85番。このキックは慶明学院陣35ヤード付近でボールデッド、慶明の攻撃と変わります。慶明学院自陣34ヤードからファーストダウン点、前半残り時間は3分51秒。パスは不成功。クォーターバック3番ショットガンフォーメーションからパスを投じましたが、これをリフレクトされパス不成功です。慶明学院自陣34ヤードからセカンドダウン点、パス不成功。
クォーターバック3番ワイドレシーバー18番のパスでしたが18番キャッチミス、サードダウンに変わります。慶明学院自陣34ヤードからサードダウン10。パス不成功。クォーターバック3番ロングパス、ターゲット10番、しかしこのパスオーバースロー、フォースダウンに変わります。慶明学院自陣34ヤードからフォースダウン10。パントフォーメーションを選択します。パンター6番、ファースター、パンター6番、パントフォーメーションから右オープンへの展開、ランプレー、そこから相手ディフェンス縫うように駆け抜け、ファーストダウン獲得です。ギャンブル成功。慶明学院自陣48ヤードからファーストダウン点。ピッチをジャグル、落としたボールを取ったのは関西学院17番、そのまま独走エンドゾーン角内タッチダウン、関西学院6点獲得。関西学院トライ4ポイント、タッチダウンの後のワンプレーです。キッカー17番、キックは失敗、6点止まり、関西学院18点、慶明学院0点。関西学院キックオフ、先ほど得点を挙げた関西学院のキックオフで試合再開です。キッカー17番、慶明学院リターナーは10番と85番。慶明リターン、慶明陣35ヤード付近でボールデッド。慶明自陣34ヤードからファーストダウン10。試合時間残り、前半残り2分40秒、
枠3番パスを投じようとしてスクランブル、ゲインは約8ヤード。警備自陣40ヤードからセカンドダウン4パス不成功。クォーターバック3番ワイドレシーバー10番へのパス、しかし逆リードでパス不成功です。慶明学院自陣40ヤードからサーダウン4、試合時間残り前半1分48秒。パス不成功。クォーターバック3番ワイドレシーバー10番へのパス、しかしこれは関西学院がパスカットしパス不成功、フォースダウンと変わります。慶明学院フォースダウン4、パントフォーメーションを選択します。パンター6番ボールオン自陣40ヤード。ここでボールをファンブル、なんとか85番抑えましたが大きく交代しての攻守交代となります。関西学院相手陣30ヤードからファーストダウン点、前半残り時間は1分31秒。パスだ。クォーターバック、ここでロングパス、ターゲット11番、これをエンドゾーン手前でキャッチ、大きく前進しファーストダウンです。関西学院ファーストダウン2ゴール、残り1ヤード。中央へのランプレー、しかしこれは慶明学院タッチしておりセカンドダウンに変わります。ここでイエローフラッグが発生しております。この反則により先ほどのプレータッチダウンとなりました。関西学院タッチダウン、関西学院6点獲得。
関西学院トライ4ポイント。タッチアンの後のワンプレーです。キッカー17番キック成功、1点追加。関西学院25点、啓明学院0点。関西学院キックオフ、キッカー17番やった。啓明リターン。リターナー10番啓明陣、35ヤード付近でゴールデッド。啓明自陣30ヤードからファーストダウン点、失礼、34ヤードからのファーストダウン点です。前半残り時間は41秒。中央へのランプレー、キャリア23番。しかしこれはカバーされており、ゲインは約1ヤード。時計回ります。ボールを待った選手が中で倒れると時計は回り続けます。啓明学院自陣35ヤードからセカンドオンライここで第2クォーター終了です。前半戦終わりまして、啓明学院中学校0点、関西学院中等部25点、関西学院リードで後半戦に移ります。ハーフタイムは10分間です。